えっと、なんか、ガチャガチャやってたら、くっついたりするから、どうやってつければいいか、直せばいいか、よくわかんなくなって、結局、磁石がどっちなのか、わかりません。もう、いっぱいくっついてきます。どうしたらいいんでしょうかね。いっぱいくっついてますね。磁石ってすごいですね。頑張ります。